栃木県宇都宮市のリサイクルショップ音はリバース&リバイバルワークショップです。冷蔵庫売れてます。大きな6枚扉の冷蔵庫売れました。お買い上げありがとうございます。引っ越しシーズンです。当店は常時10台以上、冷蔵庫の方並んでおりますので、必要な方はご覧になってみてはいかがでしょうか。よろしくお願いします。